低予算がなんぼのもんじゃい。リモンスターということで、リモンスターの先行配信を D アニメストアで見たので、まあ、軽くレビューやってきますかね。まあ、結論から言うと、俺、リモンスターのアニメに関しては、低予算だけど、工夫がちゃんとされてるアニメかなと思った。うん。もともとリモンスターっていうのは、まあ、2012年頃から始まった小説で、まあ、ゴブリンに転生して、そこから進化を続けて成長していくっていうタイプで、まあ、テンスラやクモコの序盤みたいな話ではあるんだけど、まあ、テンスラや無色転生が今結構中盤に差し掛かってるところだから、まあ、そういう意味でもこう、リモンスター最初からやっていくっていうのは、それはそれで結構重要があるなと思った。最弱テーマや中魔法の間違った使い方を見てても思うけど、最初弱い主人公がちゃんと成長して、まあ、重要な存在になっていくっていうのも、まあ、そういうレベリングの楽しさってのもあるわけで、まあ、リモンスターに関してはそこら辺レトロな楽しみ方があったかなと思います。あとまあアニメとしての出来もやっぱこう12年前の原作だからレトロ感ってのはあるんだけど、なんかレトロはレトロなりにハイファンタジーとして結構キレキレの演出があるかなと思った。うん。というのもこの絵の監督さん、バーディーウィング、あのゴルフのバディゴロのやつやってた監督だから、あれも結構、ま、ニッチなアニメではあったけど見てて楽しいもんだったから、まあそりゃまあ見て見応えがあるアニメになってるなって思った。うん。あれ戦闘作が動かないんだけど、ま、止めでもそれでちゃんと戦ってるように見せられるっていうのも、それはそれで一つの手法だし、もう全部が全部さ、あの第7王子のロイドのやつみたいに、まあ、こってり系のやつやってもいいんだけど、あれさ、こってり系の二郎系ばっか食っててもあれだから、たまには中華そばとか食べたくなるじゃん。そういう感じのやつなんだよ。うん。二郎系ラーメンの第7王子ロイドも大好きだけど、俺は B 級ナローも大好きだから、まあ、ちゃんと丁寧に作られてる方の B 級になるだと思うし、まあ、散々低予算だ、スタジオ D だって煽られてても、まあ、なんだかんだ満足はできるんじゃないかなと思う。やっぱ独特の雰囲気とかちゃんと見せてると思うし、うん。俺は結構楽しみだな、リモンスター。うん。あとはそうね、3DCG 作ってるところが E&H プロダクションなんだけど、これは、あの、呪術廻戦1期と映画の監督さんが作ったスタジオだから、だから、そこ、CG に関してもそこまで浮いてるって感じはしなかったかな。うん。やっぱ集団戦とか書くとなると、こう、作画でやるよりも、まあ、CG 使った方がいいっていう部分もあるっちゃあるし、まあ、総評としては、俺、こういう B 級ナローも大好きです。まあ、常々言ってるけど、俺は、低予算でも悪いとは思ってなくて、低予算の中でどんだけ工夫ができるのかとか、そういうところを見てるから、まあ、リモンスターは応援していきたいですね。うん。